大阪大学基礎工学部電子物理化学科物性物理化学コースの関山です。このシリーズでは結晶場分裂について話を進めます。今回はまず導入編として結晶場ポテンシャルとは何か、そして単純な計算を少ししてみます。これから長い旅になるのかなと思いますが、時間をかけて学んでいただければとも思います。なお結晶場分裂について扱った本はいろいろあります。今回の動画作成にあたってはここに紹介した本を参考にしております。さらに進んでいくとまた別の本を参照しており紹介させていただきます。皆様よろしくお願いいたします。結晶場って何ですかっていうと、まさに言葉の通りなんですけれども、周りに配位子別の陰イオンがありますと。で、非常に対称性高く、こういう座標ですね、こういった、いわゆる X 軸 Y 軸 Z 軸上に陰イオンがありますと。こういう時に当然ここの電子というのは一番大きいのはその自分が強く結合されている原子核からのポテンシャルなんですが、それよりだいぶ遠いところだけれども、それぞれのところに、ここを陰イオンっていうのは、例えばこれ金属を考えたときに、こちらは例えば酸素イオンですねというものを想定しております。別に酸素じゃなくて何でもいいし、ここが本当は別に陰イオンでなくても陽イオンでも別に構わないといえば構わないのですが、とにもかくにもポテンシャルが厳密に言うと球対称からずれると、ずれて別のところにですねポテンシャルの源が存在しますと。でこういう時のポテンシャルを計算しましょうと。で一番強いのはもちろんその真ん中ですね、座標原点にある原子核ですけれども、その周りのポテンシャルを展開していきましょう。だから電荷も E プライムっていうのは、ちょっともうそんなに原子核生身というわけでもなく、なんかよくわかんないけど全体的にこんな感じというふうにしています。でこれはもうただただもうポテンシャルを、ポテンシャルというか距離をですね、それぞれの陰イオンからの距離を計算してるだけです。で計算してるだけなんですけど、これがやっぱりここに原点からずれるっちゅうだけで、解析的にはここまではいいんですけれども、これを真面目に計算しましょうというと全部ルート分の1っていうのが入っているので、非常に解析的にどう解くんだという話になります。でこれをどういうふうに扱うかというと、XYZ はこの電子の座標なわけですが、陰イオンというのはだいぶ離れたところにおりますと、だいぶ遠くにはおりますというふうに考えて、これを、この V プライムと書いているものを座標原点の周りで展開をします。で展開をするというときに、原点の周りでの展開なので、これは何回も微分していってですね、で要するに XYZ の多項式で表しましょう。で変数3つあるから、結構これを、ガチで計算するというのはなかなか大変な作業になるんですが、とにかく1回微分ぐらい、X の1回微分ぐらい計算してみましょうと。計算するとこうなります。で、XYZ すべてに0を代入したら、A 事乗分の1っていうのが出てきます。だからこれが、この F っていうのは第1個だけ取り出してます。そうすると、最低時の項としては、まずこれが出てくるわけですね。もちろん、最初0、0、0に代入したっていうのもあります。で Y で微分したらどうなり、変微分したらどうなりますかっていうと、これを Y で変微分だから、この辺の微分自身はそんなに皆さん全然問題なくできると思うんですけど、だんだんこれを工事の回まで微分せよっていうと、どんどん計算が複雑になっていくというのがあります。でこれは Y が全体にかかるので原点での勾配は0になります。こういう調子でやっていくわけですね。で、X の、XX って2回微分の意味ですけれども、2回微分すると、この括弧のところを微分した結果と、それから中括弧の方を微分した結果と、これ微分するとどんどんこういっぱい項が残ってきて、計算が長くなるというのがあります。ただ2次ぐらいまでは計算してもいいよねと。
思うんで、計算するとこうなります。というかこれで、ここまで、変微分を計算して XYZ に全部0を代入したらどうなるか、たら第1項は、マイナス A3 乗分の1、第2項は A3 乗分の3になるので、まあ、あの足し算引き算になります。でこれも数学的によくあることですが、Y で変微分し、1回変微分だったら0なん、0っていうか原点では0なんですけど、2回変微分するとこちらが000と代入しても値が生き残るんですね。ここ第2項を入れても0です。厄介なのはこれ、さらに工事を工事の微分係数計算しましょうっていうときに、こっちちゃんと正確に計算しとかないと次の微分の結果が正しい結果を与えないというところがあります。で、まあ、こういう結果が得られます。で、まあ、あとこの1回目の計算から想像できる、できてほしいんですけれども、 X で微分した後 Y で微分、あるいはその逆ということをすると、やっぱりこれも座標原点では0になります。まあ、こういった事情があります。これをですね、6項についてやれっていう話なんですね。まずこのちゃんと計算しましょうっていうことになると、で、まあ、大体1個目でなんとなく様子が分かっただろうから、ちょっと2個目、この X 軸ですね、この2つに対して、この2つのポテンシャルについてまず計算して、あとは YZ はもう文字入れ替えりゃ、いいでしょっていう発想で、次に行きますと、次の第2項もこれはもう計算自身は一緒です。でただここプラスになっているので符号だけ気をつけてくださいということをすると、実は1回微分はさっきと原点での値の符号が入れ替わるんですね。で Y はまあこれは0だよと。でさらに続けてって計算していくと、実はその X の2回微分は実はもう前の第1項の時と同じ値になるんですね。で Y についても実はそういう結果になります。ここはマイナス A3 乗分の1になると。でこれで2次の項まで計算しますと、要するにその X 軸上の配子が作るポテンシャルを、計算しましたということで、計算すると、まあこれはただただ足し合わせただけなんですが、ここはもう見たらわかるけど消えますと。でところが0次の項と2次の項、2次の項はいっぱいありますけど、これら全部生き残ります。これら全部生き残るんですね。で、改めて書き直すとこんな風に書けますと。でここはだから、ここ2分の1というのはあのテイラー展開の、あのルールです。で、こっちはですね、もうなんか式が長くなるから2分、もう最初から2分の1を計算したものをここに載せてます。でそうするとこの結果が出てくるわけですね。で、まあ、ちょっとややこしいんですけれども、これをですね、第3項、第4項、第5項、第6項まで全部合わせて計算をします。で、計算をした結果がですね、こんな結果が、まあ、出てくるわけです。X 軸上にあるもの、Y 軸上にあるもの、Z 軸上にあるもの。あとは X 次乗の項、Y 次乗の項、Z の次乗の項、全部こう足し合わせました。でそうすると、まあ、ここから類推できるかと思うんですが、ここを X 次乗で、ここを B にしたものとかですね、全部非常に対称な形でこう出てきます。でこういうのが出てくるわけなんですが、これ、第1項は何かというと、これは0次の項なんですけど、これはちょうど、電子が座標原点にいるときに感じるポテンシャルを全部足し合わせたら、まあ、これはこうなります。話ですね。でこれは全てのエネルギー順位を等しく上げるだけの効果なので、通常はあまり問題視しません。全体のエネルギーを上げるということで、相対的なスプリットというところには効いてこない項になります。で後ろの X は X 乗 Y 乗 Z 乗に関してはこれは効いてきます。はい。